稽古。みんなのために西成の女神様坂田稽古。言っとくけどファンちゃいますよ。なんでやねん。10日されたから言わんでみん嫌やなのためにチャーハンを作りました。絶対うまいからちょっと食べてみて。うまそうやけどファンじゃないから。あ、ええから食べろだよ。一回食べてみ。こんなもんどうせまずいんやろ。これチャーハン焼き絶対うまいて。絶妙やで。うわちょっとほんまうまいやろ。あほんまうまいやろってどないやねん。リアクション薄っ。なんやお前わしと結婚したいんか。今うまい言ってんねんから今ええとこで切ってや。もうほんなら切ろうか。どうもすいません。飲みのすけでした。タグ付けしたろ。